今はお前がよくないやだから俺もうさまた一から説明しないといけなくなるからって考えたら、はい、加藤ってすげえなだからはいというわけで今回はね須藤あ俺俺たちは言いたいことがあるよなまあもうちょっと給料増やしてほしいなそういうことだすれば我々が担っているルンバ、まあ、全て、まあ、何かスタジオで起きればあいつのせいだこいつのせいだいやでもこいつじゃないかじゃあルンバだよなっていう最後に漂流する場所ルンバまあねそうだねそう我々は普段あまり人として扱われてないわけでございますよルンバの学習そう我々ルンバたちからねこのグループのマネジメントとかを担っている2人にねルンバとは何かっていうものを理解してもらいたくて普通に座ってればいいのじゃんバカなルンバの紹介 VTR 見ればいいのだ違います今日1日2人にルンバを体験してもらおうとえじゃあ座ってればいいのルンバを見てきたかお前俺たち俺してないもんだから俺まず俺らじゃないやん西尾やんいやお前らべきはいやだからまずお前らが理解するっていうところがこのグループのね前回の動画見たかあのルールを決めようの動画見たよ全部ルンバがやるって言ってたよあの人でもさあのコメントもさやっぱルンバに押し付けすぎでしょとかさ、うん、言ってたけどさやっぱ違うもんよね違うんだよねとかなんかメンバーが全員交代制で掃除していけばいいんじゃないみたいなその平和主義みたいな人そういうことじゃないんだよね。だからね、俺も分かるよ。あのルンバのコメントに対してすっげえ、まあ、ルンバをちょっと、なんつうの、まあ、援護っていうコメントの方が、まあ、若干多かったじゃん。やっぱ YouTube っていう動画のいけないとこ出てんなっていう、やっぱ表しか見ないで、その裏も知らないのに、やっぱコメントするやつらが多いな。自分で言うなよ。俺、そういうやつら、ほんとね、何を見てんだと。感謝みたいなやつだよ、この人。何見て言ってんのっていう。もっとこう、情報、自分の情報正しい情報で言えと。お前ルンバだよな。俺ルンバだよ。チェックする人がいなくなるわけよ。うん、だから要は、当番の二人が来て、特に安西と有馬だったんだけど、その適当にちゃちゃってやって帰ってった時に、誰も監視するやつがいないっていう構造的な問題があって、ルンバっていう。掃除の責任は全部負いますよっていう組織ができたわけですね。そうそうそう。うん、もともと、その伊勢豚部屋借りるって言ってて、俺ら加藤に家賃渡してるわけですよ。うん伊勢豚はそのなんか無言で、あの奥の一番広い部屋使うとか言い出したから、じゃあ掃除やれよってなって、でもやんなかったんだよね、この人が。やんないんだったら、じゃあ家賃分をその週で割って罰金制度にするってなって、まあ、その流れで、まあ、代理の裏方になった後も、給料の部分に含まれてるんですよね、このルンバっていうのは。要するに、お金をもらってから仕事してるんです。それと全く同じのが彼なんですよね。彼はなんかサブちゃん毎日あげるのと、掃除を徹底してやるっていうので、固定給を渡すっていう初期の入った契約になってたんですよ。要するにその仕事としてやってるわけだから、そのみんなで当番制でやるっていうのは本当あの、なんのあれもない。筋合いもない。うん、あこれは今コメントに対して怒ってたいや怒ってたっていうか説明してあげたから。確かにあの動画見たら、俺らがその、安西とか須藤みたいな、あんま言い返さなそうな奴らに責任を押し付けてみたいな、俺らが悪い奴に映ってたなと思って、この説明を一回しときたかった。そうなんだよね。そう、そう説明した方がよかった。だから表しか見ないで、ね。じゃあお前がそれで入るとややこしいってなったよ。で、結局何だっけというわけで、まあ、今回は、まあ、ルンバを理解してもらおうということでね、まあ、一回やった上でねなんか今後の接し方とかを、まあ、普段はね僕たちがやんないと蹴っ飛ばしたりだなんだそういうことをする連中なんで今回はちょっと分からせようと思いますなるほどねじゃあ今日は掃除俺らがやるとそうだねで今日ちょうど掃除の日なんでできます何からやればいい粗大ゴミ粗大ゴミお前らやってないやん粗大ゴミやって見たことねえよお前見たお前らのヤバいとこどんどん言っていくぞえガチで最初じゃあ何やんの最初はまずゴミ袋基本的にゴミ箱とかが満杯になってたらそれを全て取り替えるってところからですねお前やってるわそんな見たことねえよやってるわお前ちょっとじゃあいいっすか上行くってことだよねうんちょっといいっすかじゃあ早速はい、はい、これとかを取り外して、うん、持ってくってことでしょそうだよいやねそんなことよりもね、うん、ちょっといいっすか昨日ゴミの日だったのよ。うん。あれ見てくださいよ。あららら。でもな、これ思ったんだけど、うん、一番最初のルンバの話だと、作業部屋はもうそれぞれの部屋で責任を持てっ
ていう話だったね。これ岩田覚えてる？岩田言ったよねこれ。でもね、俺も覚えてるよそれは。鍵の部屋も覚えてた。でもね、でも実際はね、この部屋俺と飯野と須藤と安西だな、うん、4人中2人ルンバなのよ。そこでさ、俺たちだからって言ってこう罰金制度とかさ、まあもうちょっと取り締まりが甘いからあれなのかもしれないけど、多分言ったらブチギレられるやん俺たち。はは、って感じになるやん。ちょっと待って、はってなるやん。俺らそんなこと言ってないだろ。そう、ゴミ袋を変えてください。よしよし、これでルンバの仕事終わりか。バカにすんなお前。でその後、じゃあまあここだったら階段の掃除をしないといけないんだ。てかさ、いつも思うけどさ、これさもう機能してないだろ。それでもなんか水入ってない？なんかいつまで使えんの？わかんねえけど水分入ってるから。いや湿気取ったら取り終わった後なんじゃないのこれ。水分入ってるのだもう湿気が溜まりきってることでしょ。それで元はね炭がいっぱい入ってたんだよ。3から6ヶ月だからもう終わってるよこれ。よし、じゃあお前ら捨てろ。そんなねえ。だからさ、そのさ、細かいところにもさ、目行き届かせようよ、ルンバさん。そうだな、うん、で、これやった後、大概俺は水拭きをしている。あ、そうなん。うん、ルンバの二人がね、裸足っていうのが良くないと思うんだよね。なんでお前ら急にスリッパ履き始めたの？いや、まずこのスタジオでね、スリッパを、うん、ほら、お前ルンバの過酷さが分かったか。危険のような仕事だ。なんでスリッパしてんの最近お前ら。いや、スリッパ履かないとキモいよ、もうこのスタジオ。まあ、それはある。あの、この水回りもさ、もうさ、たまにはやろうぜ掃除。これなんか大丈夫？ずっと僕言ってるけど、さっきから。ここになんか落ちてんのよ、ゴミが。みんな分かってると思うけど、ここにね。で、これがさ、ちょっと詰まるのよ、毎回。うん、これもやろうぜ。もうさ、カメラ止めていいか。なんか、自主の動画になっちゃってんだ。ダメだよ。もうもっと行くぞ。やらされるために。やめてくれ。上ちゃんと入ってくんないと。お前上入ってないの？入ってない。階段って言ったらさ、そこから込みだろお前普通は。ほんとこれだから。上ってどこよ？ここ。あ、一番上ね。やってよ。一番上。お前当たり前だろ。廊下もやれよ。そもそもさ、俺廊下掃除して見たことないんだけど。してるわ。絶対してないよ。階段履いてんのはね、この前見たわ。見たことないね。片付けんなよ、どいたり。しっかり見ろ。お前が見てないとこでやってんだぞ。お前、岩田見ろ、これ。こういう忘れがあるから困るんだよ。こんな汚れてさ、普段やってると思えないんだけど。そうだね、普通、その。意外と汚れてすぐ溜まっていくからね。まあ、ちょっとなんかさ、安西とさ、須藤に言われてるから俺らも反論しちゃうわけじゃん。うん、本当に一言入れ替えてみる。うん、岩田と土井谷で、うん、まあ、須藤安西みたいな。うん、あ、なるほど。立場ごと。じゃあ人変えるか。普段の岩田っぽくすればいいってことでしょ。か、まあ、土井谷みたいな感じで。じゃあお前どっちやりたい。土井谷やるわ。それ土井谷？うん。先輩。だからさ、じゃあ俺岩田ね。じゃあこっからはい、用意スタート。おら、あやくなれ、おら、バカな、お前バカ、おら、おら、おい、続かないから。ここやったことないだろ、絶対ないだろ。そんなことやんないだろ。ここやんないだろ、絶対。これすごいことになるぞ、これ。いつ以来だろうな。見てこれ、まずこれ真っ白ね。はい、これでいきます。うわうわやばっ。これ掃除マニアが喜びそう。覚えましょう。確かに。でお前なんでボート立ってんだよ。ごめん、ほんと終わったなら聞けよ。なんか 何言われるまで待ってるの。次何やるんですか。え、次何やるんですか。次、じゃあ次はこっちの部屋だよ。床の掃除機。こっちは床は掃除機。ヤバ、ゴミ充電されてるよ。吸い取れない。めっちゃやばっ。それ捨てられるよお前。それ捨てられると思う。いや捨てろよ。パイナップルみたいになってるよ。取って取って取って。これ見て、パイナップルみたいになってるよ。すごい。もうだってこの箸でこうやって、だってもう完全に一致しちゃってるもん。書き出すもん。いやなんでこれ吸い取れてんのこれ。吸い取り弱くなるよこれ。だから弱いんだ。だから弱いんだお前。今までずっと疑問だったの。こいつら確かになんか、こいつとか安西確かになんかね、掃除機の文句めっちゃ言ってたんだよな。全部なんか渡辺みたいなやつ。机の上とかこう散らばってんだろ。
あの機材の袋とかそういうもん机をきれいにする。お前なんで勝手に食べてん、掃除中だろ。しかもお前須藤だろ。安西とかが須藤が一番最初にこれを食べることが許されてるか。お前そんなマッタみたいなキャラ出すなよ。あれ頼むか、危ない。見てこのトイレの汚さ、こう見てほしいんですけど、これトイレめっちゃ汚いんですよ、うん、そう。まあちょっとねこう伝わんないと思うんですけど、ちょっとジメッとしてんすよ、うんうん、そんな中やっぱね。で多分今トイレットペーパーだけでやってんの、シュッシュしてないの。トイレットペーパー濡らしてやってる。原始的すぎだ。綺麗だろ今は。すごい綺麗ですね。やってんだよ。マイクロファイバーちょうだい。まあ綺麗ですね、トイレは正直。うん、ほらね、ここに置くなよ。え、ここに置くなよ、危険すぎるだろ。なんでしかもだってこの取っ手のとこにさ、今いろいろこう拭いた跡がさ今つ、マジでお前らそのややこしいとこ全部今やらせてるだけだろ、企画と名を打って。はい、綺麗にしろよ。それでそこのさ、溝に入ってるゴミを拾えよ。気持ち悪い、マジで。それだけヌルヌルする。ダメよ、それみんな痰とか吐いたのが全部通ってるから。僕えずいちゃうんですよね、これ見ると本当に。あとは風呂場かな。あ、岩田、お前風呂掃除しろ。いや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 、風呂なんてやったことないだろ。掃除しろ。風呂なんてマジでどうなってんだ今。風呂なんてもうやめた方がいいよ。高圧洗浄機でやりたいね、これ。ね、でもね、水道管が詰まってるからね、これ元からなんだよね、もう。映して大丈夫なの。気持ち悪すぎね。念のため。こういう動画って結構こう飲まれるよね。綺麗になってると思う。カメラ止めるよ、一旦。他のことやらせる、あいつに。あいつどこ行った。偉そうだな。お前そういうな、仕事で座ったりするときは正座しろっていつも言ってんだろ。まだ言い方やってた。ほんとお前さ、何正座忘れたの。正座忘れたのお前。何すか。お、いいじゃん、しっかり正座しとるよ。よし、終わった水回り。終わりましたよ。うん、オッケー。この紙は何。それはまあ受け取りしよう。大丈夫か。いつも須藤どういったにと俺が喋る時のやつやって、うん、もしこれ俺が渡すとしたらね、うん、どういったにさん終わりました。あ、お疲れ。お前もそれやんだ。お前いつも片手で奪い取ってんだろ。よし、上の机をジェスカの上チェックします。はい、まずどういったにくん、まあまあ綺麗ですね、さすが。井戸さんもでも綺麗ですね、なかなか。今日は、まあ、ちょっとここの奥がなんか謎の空間みたいになってる。なんかその足で蹴ったようなゴミの溜まり方してんだよ。いやここもでも結構綺麗になってる方だよ、ね、うん、すごい。まあ須藤もまあここの綺麗だね。で安西、これ安西、うん、も綺麗だね。ものは少ないね。うん、綺麗だな。なんかジュニアもちょっと汚いな。やばいなこれ。思ったよりゴミがなんかこういうの、こういうの捨てちゃうか。いらねえか、サポート。何これ。カスタマーサポートの何なんとか。まあまあゴミというか、まあまあそんなにね。これさあ、ハードディスクをさ、アブとかをちょっと下ろしててほしいよ。俺スタジオの整理だけじゃなくてハードディスクの整理もルンバルしてた。ハードディスク分かんないもんこれ。俺無人島のデータと関係ないハードディスクがね、なんか置かれたりしてるんですけど、計算の机にハードディスク結構置いてたら、ここハードディスク置きだと思われたり。何だね、置いたってしたんだよ。だ誰だ、自称の机にハードディスク置くやつは。まあまあまあこんな感じですか。まあ一応岩田の机を見たく、はい、僕は多分綺麗です。ちょっといい。ああまあ綺麗だね。この壁、これ昔やばいですね。この笑いのやつね。うん、うん、穴開けちゃった。いやマジでさ、何も言わずに穴が2つ開いてんじゃんここ。まあなんならその上もね、おしゃれな。いや本当じゃん。あの家出てきた修繕品の半分こいつが持つから。確かに、ここはこの修繕品ぐらいは持つけど、そもそもこれ張り紙貼っちゃってるから。これ剥がせる張り紙だから。え、これ剥がせるの。剥がせる、うん、剥がし液つければ剥がせる、うん、そうなんだ。一応考えた上で業者に頼んでおります。ごめん、それは。というわけで半分持っていただくという。この分はもう持つよ。でもこんなもん修繕費ったらそのレベルではないだろ。岩田ここら辺も穴開けたかもな。
このとこれとか。それ加藤だろ。加藤が蹴ったやつ。もうこんな感じですかね。はい。まあ、ちょっと確かにね、いろいろ大変だなと思いましたよ。はい。なんか須藤が今やっとそこを片付けたわけだ。うん。でもそこの上になんかさ、1ヶ月ぐらいあのコーヒー豆の袋が吹っ飛ばされてたわけじゃん、コーヒーのね。あれとかも俺、やっぱ今日さっき見て、あ、気になるなと思ったけど、なんか気づかないわけじゃん。そうなんだよね。スタジオのお母さんいないんですよ。まあだから気になる人は多分歩いてれば目に入るんだよ。だからもうちょっとね、ルンバ感度を高めに。いや、だからそう、だからもうシェアハウスなんだよ、この状態って。もうだからもう考えが違うんだよ。生活ってやっぱ汚れすぐ出てくるもんなんですよね。うん。一回ちょっと綺麗にしたからってしばらくしなくていいとならないんですよ。うん、ちゃんと毎日やっていきましょう。はい。はい。返事は？怒られたら当たり前ですけど。確かに。今ね、なんか分かったか？僕ら全員ね、気をつけますから、はい、特に気をつけてくださいよ。はい。以上。